もももチャンネル始まるよ。ももみなさんこんにちは、ももちゃんです。今日はここで問題です。モッシュでゲットしたウールドカンパーニュはどちらでしょうか。じゃあさっきの問題、じゃあどっちがウールドカンパーニュかな、どっちかな。今日はモッシュ原宿店さんでゲットしたウールドカンパーニュが本当にいい匂いがするので、実際に本物のカンパーニュのパンを買ってきました。そこで実際にウールドカンパーニュと本物のカンパーニュ、こちらを徹底的に比較してみようと思います。じゃあまずは匂いから、どっちも匂いを嗅いでみて。うん、どっちでもいいよ。どっちがいいんですか。タイヤさんの匂いね、どう、実際嗅いでみて匂いってどんな感じ。同じ、同じ匂いがしたね。ちょっとね、匂い嗅いでみようかな。パンにはそうだね、ちょっとね、使ってる小麦粉にもねよってちょっと匂いが変わってくるんだけど、これちょっとね全粒粉が少し入ってるから、うん、匂いがねちょっとそういうなんかこう穀物の匂いがするよね。でもブルドカンパーニュは本当にこう甘い美味しい食パンみたいなね匂いがするから、すごいお腹が空いてくる。お腹ペコペコ。お腹空いてくる。実際に匂いを嗅いでみたんですけど、やっぱりパンの匂いがするね。押してみようか、パンを、ね、柔らかさ、柔らかさをじゃあちょっと比較してみようか、うん、触ってみて。こっちはね、すごい柔らかいよね。こっちも押してみて。ダメ、うん、硬い。まあね、まあ、フランスパンだったもんね。実際にこっちがブルドカンパーニュなんですけど、こっちを押すとすごい柔らかいのでこんな感じになります。こちらが本物のカンパーニュのパンなんですけど、こちらはちょっとね時間が経っちゃってるからね、少し硬い、うん、でもまあこれがちょっとねこう本物のパンの硬さかなっていう感じになります。で大きさなんですけど、こっちちょっとね大きさはちょっとまあスクイーズの方はねやっぱちょっと小さめにできてるので、大きさはやっぱ本物の方が大きいんですけど、でもちょっとねこれあのまたパン屋さんによって大きさが違うので、ちょっとね今回購入したところがちょっと大きめのカンパーニュのパンになってます。ももちゃんさ、この間さこちかるさんがさカンパーニュのパン食べれるって言ってたよね。これ食べれます。え？嘘？嘘？じゃあ行け。ねえ。こら！しまってます。ね、でもさ、本当に食べれそうだよね。ね、食べれそうなくらい本物に近いよね。
よかったお汁食べた、うん、食べちゃった、うん、おいしかった、ありがとう。次の動画もお楽しみに。チャンネル登録お願いします。他の動画もいろいろあるよ。よかったら見てね。